はい、皆様こんにちは。リヒト・ドゥンケルハイトでございます。異世界の主役は我々の実況プレイ更新来たので続きやっていきたいと思います。続きから押してこれかな。一番数字的に最新はこのままできるんだろうな。頼むからほっ。さあ、いよいよ戦争がスタートってことで、どっちなんだろうな、この兵士は。どっち側の敵襲っていうか、兵士なんだろうな。多分こっち側だろう。こっち側っていうか、大先生側だろうな。敵襲だ！主力が応答いたタイミングで違った。でも騎士さんがいるってことで、やっぱり、これは小根島さん側か。主力が応答に行ったから、小根島さんたちは応答に行ってるタイミングでどっちからやってきたの？今まで全く素振りも見せてなかったのに、だからそれ狙ってきたんじゃないかな。てか、あの騎士さんはどういう状況なんだろうか。化け物が後方にも出現。何、後方にも浸透しているのか。お、騎士さんここでなんかちょっとあのいい感じになんかやってくんないかな。めっちゃ他人マックスだけど、私も戦います。お、しかしあなたは。騎士の任務は人を救うことです。そこで切るんかい。まだ騎士が残ってるじゃないか。しっかりやれよ、この島。虐殺してもらうムーブのつもりだったのかな。ちゃんと潰しとかないと。長距離こうよ、もうダメだ。左カウンダーは支障が出るぞ。後帝だ。第二帝団を前進させる。また次のモンスター来るの。お、収まったか。なんとか撃退したかと思いきや、わーいっぱい来る。まだ来るのかよ。俺は再現なく来るんじゃないかな。報告、東の壁にて化け物が次々と襲来。始まったな。これは小根島さんのセリフなのか。兵士って書いてあるけど、急げ。いや、多分小根島さんのセリフだな。国王陛下のご帰還だ。喜んでる。国王陛下万歳。何が国王だ。あ、ここあれか、右と左で派閥分かれてるのか。種もみまで奪い尽くした悪魔め。何、国王は我々に平和と安定をもたらしただろう。国王がやったことは何だ。重税と重税だろうが。重税しかなかった。それに比べて騎士様は立派じゃ。いつでも忘れない手を差し伸べてくださった。何を言うか、貴様らいつも農作物隠してただろう。隠してないわ。種もみまで持ってこうとしたらそりゃ隠したりするわ。いや、隠したって言っちゃったじゃん。ほら、やっぱり隠したんだろ。道理で食べ物の価格が高かったわけだ。ごめんなさい。てめえ、都市の人間は聖言まで腐り切っておる。わしらは貴様の道を行くぞ。あ、今ちょっと読み間違ったかなと思った。あ、合ってたわ。やかましい。田舎者に仕切られてたまるか。もうここどうしようもないな。ここがまとまってないんじゃ、もう小根島さんとかのあれに太刀打ちできないよ。やめろ、喧嘩はダメだ。やめなさい、あなたたち。不平内乱の内部で内乱の気配か。何言ってんだ。内がいっぱいあるぞ。もうデストレート崩壊してるよ。そして大先生どこにいるの見えないんだけど。今日も末だな。いや、一回終わったんだっけか。あ、右カウンにいたか。見えなかった。キース様や、あんなんかな。あんな魔法打ち込みで黙りますぜ。バカなやつほど原始的な痛みに弱いので。絶対こっち来るよね。人の命を何だと思ってるの。行動と発言に整合性を取り、クソアバー。確かに大先生に対してはひどすぎるよ。今度こそやったか。それフラグやで。さすがに力が尽きてきた。なんかでかいの来んの。あれか、ああいう、あの、なんか名前出てこねえ。あいつ何だったっけ。そんな。とりあえず思ってたのと違ったのと、なんか思ってなかったものがなんかついてきたというか、なんていうか、おかしい。これ面白すぎるんだけど、この構図。これあれかな、これあれ、え、なんだっけ、根源も一緒に来てんの。根源歩けるの。作戦起動集団、重心突破を開始する。これあれかな、グルッペンさんも大先生と一緒にあの銃持ってるのかな。そうだろう、おい、かん、手こずらせやがって。
通の兵士を連れてきて欲しかった。なあ、やられた。なんと脆い壁だったな。あれ、あの壁ごとどういかれた。人はあれかな、ゴーレム的なやつなのかな。第一定団はそのまま残党狩りしろ。第二定団は殲滅戦の準備。私が率いる作戦機動集団は中心突破を開始する。ゴゴゴって。あ、機械兵なんかな、後ろのやつは。ゴーレムで置いて機械なのか。どこまで行くんだ。川のラインだよ。どこの川、あれ石のあの橋のやつ。となるとコネシマグラードが来るか。いや、トントンタウン、ヒトランブルクまで断固として蹂躙する。わあ、蹂躙と来たよ。おお、セーブかい、セーブかい。お、んんん、ひなみ、開けてくれ。王国軍に殺される。あ、これはやばい。縄文の向こうに王国軍からの避難民が。どうしましょう、ロボロさん。開けるぞ。いやいや、まあ開けるしかないけれども、開けたところで、あ、ありがとうございます。え、一人だけ大丈夫か、本当に。お、ありがとうよ、卑怯者。いいね、素晴らしいね。でも一人だけで来たの。なんで一人だけ。またあなた。そうだよ、避難民に敵がいた。避難民に紛れて王国軍が。おいおい、あれは親衛隊か。終わった。なんでなんか嬉しそうな顔に見えるんだけど、気のせいかな。まんまと。感情は人間の脆弱性だな。まあ確かにな、そこをつくのはね、すごい賢いと思います。突入。わー、いっぱい来たこれ。島、本当に自分の町を。革命を防衛するぞ。武器を取れ、みんな武装しよう。え、またこれか。僕は性質を見てくる。え、え、え、お、来てる、後ろ。お、かっけ、かっこいい。あの、あれかわいい。おかしいにゃ。いや、大げさにやりすぎかね。これではスコアも稼げねえ。なんで点取り合戦してんの。あと避難民に紛れて進撃することでバグるのを狙ったのだが、変な兵器使わなきゃいいから。変な兵器ってなんだよ。まあいいだろう。レベル3を分離して空中機動作戦。え、空中。おいおい、バカな真似はよせ。それでは連携が。エミさんよ。急に名前出てきた。何か。私はね、ただ勝ちたいんじゃない、美しく勝ちたいのだ。戦争は芸術だ。そんなところにこだわってたら、なんかちょっと好き疲れそうだけど、大丈夫ですか。勝手にしろ。止めろよエミさん、止めろよ。その状態辛くないの。その状態辛くないの。危ないよ。よし、このまま進撃する。おいおい、てか、いや、あの、まあ、え、海兵よく持ち上げられるな。あ、今気づいたけど、あれだ、壁が崩れて、あの、ゾチ色になってる。自分の創作物だからな、一番いい場所で面白い奴らと見たい。楽しそう、高みの見物、物理的に高みの見物。え、ちょっと待って、このまま、あれ、ミニゲームもクソもな、あの、会話だけで全部終わっていくパターンかな。ありそう。ちょっと進んでるね。結局巻き戻しね、歴史は繰り返されるってやつだね。いや、今度は容赦しない。私もよ。大先生の立ち位置がどうするんだろう。コネシワの背後にいるのは正規軍、オプちゃんの後ろにいるのは人民、そして避難民。あいつが作った全てがここに集まったか。そして一周されるわけですね。歩行陛下、大変です。東の壁が破られたとか。何、ここまで気づいてなかったか。早すぎる。凄まじい数のモンスターが壁を襲ったとか。いい加減なことするからよ。まあいい、いいの、よくねえだろ。このための王都への兵力集中だ。兵を外援部に配置します。わあ、すごーい。すごいことになってる。化け物が来る。くそ、見てられるか。帰らせろ。いや、帰ったところでどうもしようもないけどな。アホ、戻れ、一人じゃ死ぬぞ。バリケードに入れろ、俺も戦う。こうなら一連卓勝だな。撃てーって。でもまあ一時しのぎというか、
数の暴力には勝てないよねっていう感じかな。ここを戦場にする気？当然だ。他にどこを戦場にしろっていう話もあるけどな。全民衆で抵抗する。もちろん君たちにも手伝ってもらう。あなたは本当に人を道具としか思ってないのね。何度もそう言ってるだろうが。西に脱出すべきよ。お、ついに西に行ける？大丈夫だ。何がだよ。敵は所詮物量に物を言わせた人海戦術。気にする必要は。人海戦術？違うよ。資源の効果的な運用思想だ。どっから来る？うわぁ！ちょっと、ちょっとちょっと、だから危ねえ言うただろうが。大丈夫か？よくそれで済んだな。もうちょっとかっこよく着地したかった。大先生の方がよっぽどかっこよく着地してたよな。ドーンって。あれ、何これ、喧嘩？めっちゃおるやん。おお、すごい。ラスチルかっこいい。めっちゃかっこいい。え、グルちゃん、あれは生きてたん？そこからお、グルって。おお、なんだお前、元気？お前何しに来た？趣味だよ、趣味。一人で？それは俺も日常的に今やってるけど、日常的に趣味で今やってるの？これ趣味なの？目的は？最近戦争を見てなくてね。禁断症状が出そうなんだ。小根島くん、あれは仲良くできない人類だ。全く変わってない。頼むから帰ってくれませんかね。まあまあ、そんな邪険にするな。お茶くらい出してくれてもいいんだぞ、この状況で。おい、誰か水を汲んでこい。米城に流れてるやつでいいぞ。ひどい、ひどすぎる。てめえ、俺に何を飲ますつもりだ。誰？それより大先生、無視された。オプロイデさん、無視された。少し相談があるんだ。え、何？銃を返してくれないか。え、持ってないんだ。持ってないのにモンスター従えてる。あれは関係ないのか？また別のことでやってるか？もろもろ事情が変わってね。いや、それはダメでしょう。まずいでしょう。それをなくしたらもう大先生は主人公としてのポジションをなんかいろいろ失うよ。やだやだい。これは僕のものだ。あんじゃ、てめえ金返せや。それはそれで。いや、でも結構アイテム集めたらいけるかもしれないよ。じゃかし、もう除籍期間が過ぎとるやろ。権利行使が事実上不可能だったから議論の余地がある。金は小根島が返す。だが拳銃はくれるって言ってただろ。いつ言った？なんで俺が返すんだ。お前金持ちだろ。そんな話をしてる場合なんだろうか。うむ、一理ある。あるんかい。だろ。いや、さすが分かってる。じゃあ死んだら権利能力なくなるから死のうか。それはおかしい。まあまあ、生き物なんてアルゴリズムに過ぎないって。あまり気にするな。するわ、気にするわい。まあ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 、まあ、全然まあまあじゃねえよ。うおー、来た、怖え。うわ、え、これバトル、バトル、バトル、え、ちょっと、え、問答無用。な、何こいつ。いやはや、さすがコネシマ、素晴らしいマップだ。マップ破壊しがいがある。あ、そういうことね。てめえ、このマップ作るのにどんだけ時間かけたと思ってる。なんかもうゲーム作ってるみたいな感じだな。気にするな、すべてはアルゴリズムに過ぎない。何でもかんでも神聖にするな。貴様、何者か知らないが、ここを陛下の波動を妨げるなら排除する。あ、これ死ぬパターンやね。やめて、スパルタクスさん、まだ死んだらダメだと思う。ここは陛下の紅葉最大化事業の邪魔だ。ああ、なんだこいつは。あれ、知らないんだ。ゾッチの軍勢を何度も殲滅し始めた歴戦のここを陛下の軍隊に向かって呆れた言い草だな。ああ、なんだ、コネシマの従属物か。言い方、部品に興味はわかん。構わん、撃て。いやー、ボンドームにそれ、後ろの人たちも、あー、いい感じにガードしてる。かわいい。おお。瞬殺、もう消し飛んだね。戦列崩壊、大逆。なに、バカだ、君の精鋭だぞ。愚かなホモサピエンスね。こいつは戦時中の軍用兵器だよ。少なくともその金属片を射出する程度原始的な武器では難しいだろうね。せいぜい原子核ぐらい割れるようになってから出直してきたまえ。いやー、原子核割れるとかだいぶ相当かかりますよ。そもそも君たちが発掘したものは
大砲撃て。ん？ドアー聞かないだと。ああ、そう、なんていや、その意味が、ニュアンスもよくわかったから適当に読んだけど、人が楽しく喋ってる時に割り込むな。いやー、長そうだったので、つい、もうすでに長いけどな。機械兵ね。あ、かっこいい、めっちゃかっこいい、いろいろ含めてかっこいい。おお、当たりだ。これは戦争末期に大量生産された殺人ロボットだよ。昔の人たちは機械で兵隊を作ったと聞いたけど、初めて見るわ。これ誰か乗ってるの？それとも無人？まあ、無人っぽい気がするな。さすがは神の奴隷、教会の武装闘争機関、騎士団、炎の騎士、通称オプロイ、通称なの？君たちの活躍で我々の美しく完璧でワクワク系の計画が何度も邪魔されたからね。ワクワク系。こんな悪趣味なものを使う人間に知られていたなんて気分が悪くなるわ。悪趣味？なんてことを言うんだ。びっくりマーク多いな。殺人に特化した地形、完成された、実に美しいフォルムだ。やっぱり悪趣味かつ下品な人ね。下品？まあ想像力の違いだろ。でなんかアビリティ増えてない？アビリティ？で、あんたがこのうぞうむぞうの化け物の親玉？化け物？ああ。まあ、ゾチの封印を解いたのも、教皇領に侵攻したのも、教皇領の禁忌を犯したのも、化け物によって領民を皆殺しにしたのも、すべて私だ。かっこいい！こんな簡単にラスボスみたいなのが登場して大丈夫だろ？やってそう！ただの下品で悪趣味な人かと思ったけど違ったようね。一体なんでそんなおぞましいことを。よくぞ聞いてくれた。なんかみんな驚いてますけど、なぜこんなことをやるのか。それはすごい単純な答えが返ってきそうだな。大体私の趣味。大体趣味。なるほど、知りなさい。簡潔に。落ち着け、憎悪は良くない。隣人を自分のように愛さないと。あなたのような人間を愛せるわけないでしょう。オプロイテさんと言ってることが割と違ったりするよね。こういうところはなんかうん、お前言ってたこと違うよねっていう感じになる。悪い隣人は消えてもらうわ。そのための奇跡よ、そのための騎士よ。そうか、共感で駆動する愚かなホモサピエンスらしい人さだ。君たちのような非建設的な種族にはうんざりだ。戦うしかないわ。え、バトル？やるしかない。悪い奴は許せないからね。せいぜいあがくがいい。え、バトル？バトル？マジバトル？はへぇ？なんかドコンドコ言ってるよ。ドコンドコ言ってるよ。小西島さんの軍なんかバコバコ言ってるけど大丈夫なのこれ。音楽かっこいいな。ちょっと待って、スライム入れたら間違いだわ。オーク入れて、この子入れて、雲どうかな。範囲攻撃のあるこの子とか入れとくかな。微妙、でもな、ヒットポイント的にちょっとまずいかもしれないかな。コーネットヒットポイントがちょっと低すぎるかな。ちょっともしたら雲さんかな。こんな感じかな。はい、ではセーブしまして、時間がいい感じなので今回はここら辺で切らせていただきます。うるせえな。はい、ご視聴ありがとうございました。